さあ8月の20日火曜日で朝でございます。今朝は雨降りから散歩スタートでございます。なのでちょっと思ったより涼しいので良かったですが、おお、ひかれちゃう危ないよ。まあいいや。よし、はいはい、最高ぜ。よし、はいはい、いい感じ。